おはようございます。ケンです。テスラはまだ完成していないと思っていませんか？実は今、テスラは完成しているのに使えない状態にあります。そしてその状態が今まさに解放されようとしています。今日はその理由を最新情報をもとに解説していきますので、ぜひ最後までご視聴ください。今回の結論からお話をします。テスラはすでにほぼ全てが揃った状態に入っています。技術はほぼ完成しています。インフラもすでに整いつつあります。エネルギーは自前で確保しに行っています。そして残っているのはたった一つです。それが規制です。つまり今のテスラは爆発前の静けさにいると言えます。まず最初に見ていきたいのが規制の動きです。ここが一番重要です。これは昨日もお伝えしましたけれども NHTSA の動きがありました。これまでテスラには安全性に関する不安、これがずっとつきまとっていたんです。特に話題になっていたのが急加速の問題です。しかし今回、アメリカの規制当局である NHTSA がこの問題について明確な結論を出しました。結果はリコールの必要なしです。さらに200万台以上を対象にした大規模な調査も終了しています。これはどういう意味かと言いますと、過去の大きな不安材料が一つ消えたということになります。投資家にとってもオーナーにとってもこれはかなり大きな安心材料になります。そしてもう一つ、もっと重要な規制の動きがあります。それがヨーロッパでの FSD の承認です。オランダでの承認が4月10日に予定されています。これが通れば EU 全体への展開、これが一気に進む可能性があります。ここで重要なのは FSD は技術の問題ではなかったということです。法律の問題だったんです。アメリカではすでに動いています。でもヨーロッパでは止まっています。この違いは技術だけではなくルールです。つまりこの規制が開いた瞬間、FSD は使える技術から売れるサービスに変わっていくんです。では次に見ていきたいのが技術の進化です。FSD はどこまで来ているのか、ここで注目なのが次の大型アップデートバージョン 14.3 です。このバージョンでは推論と強化学習が強化されています。簡単に言うと考える力が加わったんです。これまでの自動運転は見て判断するものでした。しかしこれからは状況を理解して最適な行動を選ぶようになります。例えば割り込みが来た時、人間はその車の動きや意図を読んで対応しますよね。それを AI がやり始めるということになります。これはもう単なる自動運転ではありません。意思の決定です。ここまで来るとロボタクシーの現実性、これも一気に高まってくると思います。ではなぜテスラはここまで進めることができるのでしょうか？その答えがテスラの戦略にあります。テスラはただの自動車会社ではありません。AI の会社でもありますが、それだけでもありません。もっと重要なのはインフラまで自分で作ろうとしているんです。まずエネルギーです。テスラは今29億ドル規模で太陽光設備への投資を進めています。さらに100ギガワットという巨大な電力構想を掲げています。なぜここまでやるのか？理由はシンプルです。AI はものすごく電気を使うからです。自動運転もロボットもデータセンターも全て電力が必要です。つまりテスラは電気を買う側ではなく作る側に回ったということになります。これはかなり大きな戦略転換です。さらにもう一つ重要なのがチップです。テスラはテラファブっていう自社の半導体工場を進めています。なぜここまでやるのか？それは AI のボトルネックがチップだからです。特にロボットの量産を考えると必要なチップは膨大になります。オプティマスだけでも数億単位のチップが必要と言われています。これを外部に依存していてはスケールすることができません。だからテスラは自分で作る方向に進んでいるんです。電力もチップも自前で確保する。これは完全な垂直統合です。はい。ではここまでを見てくるとある疑問が出てきます。
ここまで揃っているのになぜテスラはまだ爆発しないのか。ここですよね。答えはシンプルです。最後の壁が残っているからです。それが規制です。技術はすでにかなりのレベルにあります。インフラも整っています。でも社会がまだ受け入れていない。だから止まっているんです。これは逆に言うと、規制が開いた瞬間、一気に進む可能性があるということになります。では、これから何が起きるのか、シナリオはかなりシンプルです。まずヨーロッパで FSD が承認される。そこから EU 全体に広がっていく。そして FSD が本格的に収益化されていく。さらにロボタクシーが現実のビジネスとして動き始める。ここまで来るとテスラの収益構造は完全に変わります。車を売る会社からソフトとサービスで稼ぐ会社へ、ここが一番の転換点なんです。なので見どころとしては、決算発表の時に何で利益を上げたのか、ここを今後は見ていく必要があるんです。今は大部分がまだ自動車です。そしてその次にエネルギー関連が来ていますけれども、この収益というところに AI 関連の収益、ソフトウェアに関する収益、ここが乗ってきた時にテスラっていうのは一気に変わっていくということになります。なので皆さんも今後は決算発表の時の収益構造、ここをしっかりと見ていけばいいと僕は思っています。なので今は車の収益が一番大きいですよね。この収益構造が崩れ始めた時、テスラっていうのは大きく爆発していくんじゃないかなと思います。はい。ではね、最後にまとめていきましょう。テスラはまだ途中の会社だと思われがちです。ただ実際にまだそうなんです。しかしね、実際のところを見てみた場合には、かなりの部分っていうのがもう完成しているんです。技術もインフラもエネルギーも揃ってきています。残っているのは規制という最後の壁なんです。つまり今のテスラはまだ始まっていないんじゃなくて、始まる直前にいる状態です。この瞬間をどう見るか、これでこれからの見方っていうのも大きく変わってきます。そしてこの最後の壁、これを乗り越えた瞬間を皆さんと一緒に見届けていきたいと思います。はい。ではね、最後にテスラの株価チェックしておきましょう。本日はさらに下落して現在370ドルとなっています。本日は市場全体が下げているので、その影響ではないかなと思いますけれども、昨日からさらに10ドル下がってきました。これはちょっと下落トレンドに入った可能性も出てきたんじゃないかなと思いますけれども、また来週の火曜日にチャート分析動画をアップしますので、その時に見ていきましょう。はい。ではね、本日の内容は以上です。今回の動画が参考になったと思われたら、高評価をよろしくお願いします。僕の YouTube は毎日発信しています。僕の YouTube をご覧になってもらえば、テスラの情報はほとんど網羅すると思いますので、チャンネル登録がまだな方は、チャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。では、今日もご視聴していただきありがとうございます。テスラのある生活を楽しんでいきましょう。ではまた。推進です。資産形成において固定費の見直し、これは鉄則ですが、皆さんのスマホのギガ代払いすぎていませんか？特に車移動が多い方にお勧めしたいのが、モビリティ Wi-Fi、モビファイという Wi-Fi サービスです。これは1日 33GB 使えて、月額4180円税込みなんです。大手キャリアの大容量プランを契約するより、これを1台契約して、スマホは格安 SIM の最低プランにするなんて使い方も賢いんじゃないかなと思います。そしてこのモビリティ Wi-Fi、モビファイの面白いのが4つのキャリア回線を自動で切り替えるクラウド SIM 技術を使っている点です。山間部でもつながりやすいので移動中のストレスが激減します。工事不要で届いた端末を車に持ち込むだけですぐに使えます。初期費用も無料なので気になる方は概要欄にリンク貼っておきますので詳細だけでもご覧ください。車内が快適なオフィスや映画館に変わっていくと思います。昨日も家族で出かけていましたけれども、移動中子供たちがスマホでゲームだったり動画見てるんですけれども、その時もその Wi-Fi をつなげれば快適に見れることができましたので、やはりねこれはかなりね便利じゃないかなと僕は思っています。はい。では本日も最後までご視聴していただきありがとうございます。素敵な一日をお過ごしください。ではまた。